が、引き続き皆様には感染防止のため消毒、検温、マスクの着用、広島コロナお知らせ QR の登録や新型コロナウイルス接触確認アプリココアのインストールにご協力をしていただきますようお願いいたします。それでは次の曲に参りたいと思います。先ほどは紅白歌合戦というピンポイントで話題となった曲をお届けしましたが、続いては昨年を通じてヒットした曲なんと10曲をメドレーにしてお送りします。演奏します曲はヒゲダンことオフィシャルヒゲダンリズムの I love、 NiziU の Make You Happy、 ステップアンダーステップ、エイトの香水、YOASOBIの夜にかける、DISH の猫、あいみょんの裸の心、菅田将暉の虹、LiSA のホムラグレンゲです。怒涛のヒットメドレーをお楽しみください。2020年ヒットメドレーです。
2020年ヒットメドレーでした。社員によるソロや縄跳びダンスはいかがでしたか？ありがとうございます。それではここで一旦演奏をお休みして、減らそう犯罪第5期広島アクションプランについて少しお話をさせていただこうと思います。皆様ご存知の通り、平成15年にスタートした減らそう犯罪についての取り組みは、県民の皆様のご理解とご協力によって大きな成果を上げることができました。そしてこれまでの成果を踏まえて、より発展させていくための計画として、今年新たにスタートしたのが減らそう犯罪第5期広島アクションプランです。このプランの目標である住む人、来る人、誰もが日本一の安全安心を実感できる広島県の実現の達成に向けて、安全安心なまちづくり、安全安心をもたらす警察活動を基本に各種対策を推進していくこととしています。県民の皆様の誰もが安全安心を実感していただくことができるよう取り組んでまいりますので、今後とも広島県警察に対するご理解ご協力をよろしくお願いいたします。